かおりんチャンネルです。今日は久しぶりにキャンプに来ました。今日は野田市、千葉県野田市にある清水公園っていうところに来ています。お腹空いたので早速ご飯作っていきたいと思います。袋がないからもうこれ。袋がないんだよ。袋が。なんか油が少ないかも。今日はキングのキャンプ飯。あ、松ぼっくりだ。見えるかな。入れてる。そうしましたら今日は、サーモンとたくあん、このたくあんを使ってビールのおつまみを作っていきたいと思います。切りやすい。全部一緒切っとく。これ多分食べれないと思うけど、このたくあんも細く切っていきます。同じように。そうしましたら、こちらに大さじ1ぐらいかな。大さじ1、2分量だからね。はい、大さじ1。コチュジャン。これ入れます。辛さ自由で。そしたら、はい、生ニンニク。そしたら醤油。私はいつも減塩を使っています。で、減塩。もう少し醤油を送ってもいいか。
そしたらこれを入れていきます。これプラスたくあん。たくあんを入れて混ぜる。混ぜますよ。たくあんもう少し細く切ってもよかったかも。よし。そしたらこのはい、乗っけます。そしてうわ、美味しそう。うわ、美味しそう。うわ、めっちゃ美味しそうだよこれ。はい、できました。できたよ。名前はサーモンとたくあんのユッケです。いただきます。美味しそう。卵。美味しい。めっちゃショック。椅子に穴開いちゃいました。最悪。いやー、ヘリノックスのチェア。マジか。トイレに行ってる間に穴開いちゃいました。残念。まあ、しょうがないね。この間買ったダイソーのこれ100円なんですけど、ダイソーに売ってるなんですけど、洗い物とかの入れ物です。例えばこういう洗い物をこういうふうに入れて炊事場まで持っていくと便利です。すごいこれ便利。買った方がいいと思います。やばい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 。こっちがやばいやばい。危なかった。あち。パン。これネギよ。どっさり。さあ、いただきます。いただきます。熱い。いただきます。熱い。身が痛い。
疲れ様です。もうちょっとすっぴんになっちゃいましたんで、あんまり顔は見せられませんが、いやそろそろ眠りたいと思います。おやすみなさい。朝です。こんな感じです。朝は。朝から焚き火やってます。はい、キングくんはまだお布団の中ですね。毛布にくるまってます。寒いそうです。はい、キングの朝ごはんですよ。美味しいですか、キングくん。はい、そうしましたら朝ごはんはキムタクご飯を作っていきたいと思います。はい、材料はこちらです。つぼ漬け、たくあんとネギ、キムチと豚バラです。で調味料は塩、醤油とごま油です。ごま油。うわー、すごい綺麗にできてます。はい、キムタクご飯の完成です。はい、でこちらが炊事場になってます。結構綺麗で、結構綺麗になってますね。でちゃんと消毒液もあるし、ハンドソープもあるという、珍しくこのセットがあるキャンプ場なかなか珍しいです。こんにちは。今日は朝から、釣り堀に来ています。さあ釣れるかな。餌はなんかコーンが餌。ニジマスが釣れるそうです。ナイキング泣かないで。誰もいない。貸し切り状態です今日は。月曜日でよかった。ね、金ちゃん。釣れた。いただきます。うい、すごい。おい、美味しそうに焼いてますね。美味しそう。食べれるかな、キング。いただきます。うまっ。美味しい。
がついてないところあるね。それがついてないところ